朝の八木山は薄い雲がやや多いですが日差しは届いています。今日はこの後日中は高気圧に覆われて晴れるところが多くなりそうです。今朝届いた写真でこれちょっと大変ですね。大崎市古川の王健さん、車のフロントガラスが花粉で黄色くなっています。昨日からスギ花粉県内超大量飛散となっていまして、今日も最高気温高いところで20度くらいまで上がりそうなんですね。このため今日も各地花粉の飛散非常に多くなりそうで、つるつるとした服を着る、そして部屋の中に入る際にはそうした服についた花粉をしっかり払って落とす、こういった対策が必要となってきそうです。